くしむで応援してくださった皆さんへ、まだまだ未熟な私ですが、これからオリンピックやワールドカップなどの大舞台で活躍できるような選手になるように頑張るので、これからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。私自分自身のフラッグっていうのは初めてだったんで、すごい嬉しかったし、それに加えてやっぱりその宮田 FC とか、その地元の友達とか、あと家族とか身近な人がすごいサポートしてくれて、で改めていろんな人が応援してくれてるんだなってことを実感できて本当に嬉しかったです。